つまらない人間なんです。そうだな、思えば今日は昨日の延長戦、新しい日が来る感覚はとっくにない、それがどうってこともない。日常に紛れた正常な感情、それさえも案の定異常、今更何がしたいとかないだろう、いつも通りほど遠い。今週からね、あの、はい、オールナイトレキオスから新番組、うん、私たちのね、アイリスモンドの配信、はい、ゆうゆうゆうまるが始まりました。私たちね、これまでは、赤嶺さん、赤嶺シェフのグッドカリーサビラっていうコーナーにね、はい、第一金曜日にアイリスモンドのコーナーとしてね、出させていただいたんですけれども、はい、今週から、うん、なんとアイリスモンドだけで、ね、番組をやらせていただけることになりました。おめでたい、嬉しい、おめでたい、嬉しいです。だってずっとラジオやりたかったもんね。そうなんですよ、私、そうそうそう、あのこの流れで話しちゃっていいんですけど、うんうんうん、そう、毎週火曜日に、はい、くるみスカイウォーカーの、うん、くるみナイトウォーカーラジオっていうのを、はい、夜10時からね、うん、やってて、で私そのラジオ番組を、うん、まあ、メイン MC っていうのをやったことがなくて、うん、一人でね、あの喋る練習をしようと思って、うん、あのラジオ番組始めたんですよ、うん、やっぱ配信だと、あの顔がね、映像ついてる配信とかだと、うん、なんか映像に頼るところがあって自分がね、まあ、わかるわ、そうそうそう、なんか見えとけばいいでしょみたいな会話が止まっちゃう瞬間とかって絶対あって、うんうん、だからそれにね、あのかまけたくなくて、うん、トーク力だけで勝負するっていうね、そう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 、会話だけで勝負するっていうのをちょっとやりたくて始めたんですよ、うん、いやでもあれ2月からやったから、そうです、今ね何本目だ、そう、20
20回目はもう超えました。あ、すごいね。20回は超えてて。すごいよ、本当に。いや、そうですね。ちゃんと視聴者がゼロじゃない日。じゃないし。そう、じゃないんですよ。だし、YouTube のチャンネル登録者数も100人以上増えたんですよ。そう、始めてから。で、それで、そう、番組もすっていう流れが良すぎる。そうなんですよ。それをやってたから、多分、あのね、トーク力とかも、まあ、いろいろ関係者の方とかも聞いてくれてて、うんうん、で、くるみちゃん喋れるんだったら MC どうですかっていうので、うん、ご縁ですね。そう、本当にやっててよかったなって思いました。うん、マジで、本当にね。あの、なので、頑張って、うんうん、ここでもね、あの、メイン MC 頑張って、ね、はい、喋っていきたいと思います。はい。はい、よろしく。お願いします。はい、そうですね。で、まずね、アイリスモンドがどういうバンドなのかっていうのをね、ちょっと話していけたらなって思うんですけど、はい、もうご存知ない方もね、多いと思うので、うん、アイリスモンドはね、東京でバンド活動をしておりまして、はい、ボーカルのクルミスカイウォーカーと、はい、ギターのスーパーサッタンの2人組で、はいはい、やっております。やっております、はい、で、そうですね、なんでこの FM 那覇で、うん、そうだね、東京と沖縄っていう、そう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 、遠い土地での縁があったかみたいな、そうですね、話を言うと、うんうんうん、まあ、その去年、うんうん、2022年に2人で初めて沖縄旅行に行って、うん、で結構3泊4日ぐらい楽しいんで、めっちゃ楽しんで、普通にプライベートで、ね、うん、で沖縄めっちゃ楽しい、次はライブで絶対来たいっていう話をしてたら、うん、なんとその年、うん、というか4月にプライベートで行って、うん、10月にはもう沖縄でライブ公演が決まるという、そうなんですよ、もう言霊みたいな、これはもう本当にすごいよ、ご縁ですよね、うん、言い続けてたら、いや、本当めちゃくちゃめちゃ言ってた、ライブしたいです、めっちゃ言いました、そう、各地で言ってたら、うん、じゃあしようよっていうので、ね、実現したんだよね、そう、実現して、すごいと思います、その本当に、だからなんか謎の縁だよね、別に親戚やなんか家族が沖縄にいるわけでもなく、うん、もう全く本当にただ沖縄が好き、好きなラブ沖縄のなだけでね、ただその精神だけで好きな気持ちだけでできるっていうのがすごいなと思いました。言い続けてよかったですよ ね、本当にね、結構地域の人たちにもお世話になったもんね、そのプライベートで行った時に、そうなんです、結構なんかシーサー屋のおじちゃんだったりとかそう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 いやね、ダイビングのね、例えばとかも ね、人が暖かかったよね、本当に暖かくて、あと沖縄なんだっけ、しゃぶしゃぶ、アグー豚しゃぶしゃぶのお店のお兄ちゃんとも仲良かったですね、そうね、バイトのお兄ちゃんとバイトのね、高校生の、そう、高校生のバイトの子と仲良くなったりして、おしゃべり好きだよね、沖縄の人も ね、そう、向こうもね、私もすごい好きなんですけど、しゃべるのが、バイトサボってたもんね、サボってね、ちょっと周りの店員のみんなから冷たい目されてたね、あいつサボりに行ってんなみたいな、あの客にサボりに行ってんなみたいなのね、されてたね、うん、そうそう、なんでなんか近しいところがあるよね、うん、きっとアイリスロンドのこのなんか平和的な部分と、そうそう、人と仲良くなりたいみたいな、そうそう、部分とすごい沖縄 の、 あの県民の人たちの県民性が ね、 ね、すごくね、マッチしたね、はい、いや嬉しいですよね、うん、でもこのさ番組はさ、あの、うん、FM 那覇の深夜の、うん、深夜帯のね、そうですね、はい、なので結構タクシーの運転手さんとかがね、聞いてるんじゃないかなと思うけど、結構タクシー乗るよね、沖縄やっぱ車文化ですよね、うんうん、東京みたいに電車がないから、そうだね、そう結構そうだね、タクシーの運転手さんとか喋ったかな、喋ったかな、ちょっとなんか喋りたいね、次そうですね、次沖縄に行くときはぜひ、うん、喋りたいです、このコーナーのね、うん、宣伝しがてるね、確かに行きたいですよね、はい、実は私たち FM 那覇で、ね、嬉しいかもね、てるんです、ね、本当に嬉しいですよね、うん、でアイリスモンド、まあ、バンドなので曲を、ね、うん、あの何曲かあるんですけども、それもラジオ内で何曲か流していきたいなって思ってて、はい、ちょっと次にね流す曲、アウェイクっていう曲を流そうと思うんですけど、あとアイリスモンドが去年10月に初めて沖縄でライブした時に、その沖縄の県民の方々にすごい人気だった曲なんですよね、うん、この曲が、うん、すごい人気だよね、うん、なんかこの曲が良かったっていうのを、うん、みんなになんか結構 ね、 言ってもらえて、うん、なんでだろうって思った時に、うん、なんか
あれだよね、ひらめいてたよね。そうですね、なんかね、もしかしたら琉球音階っぽいものを使ってるのかも、うん、か上がり方、うん、メロディーラインが若干似てるところがあって、うん、まあそういうところ、そのメロディアスな部分が結構好きだったのかなって思いました。やっぱ沖縄行って思ったのが、なんか国際通りとか、うん、島歌ライブとかもすごいいっぱいあるし、うん、やってるよね。そうそうそう、本当になんか音楽で溢れる街なんだなと思って、うん、だからそういうメロディックなものが好きな人がなんか多いのかなっていうのは、うんうん、なんかさ沖縄の楽器みたいなのをさ、うん、演奏したよね、したね、なんか木琴みたいな、うん、そう木琴みたいな、ちょっと名前を調べよう、あれでアウェイクをこうやって2人でやった動画があるんですけどそう、なんかそうですね、いずれ三振とかでね、アウェイク、沖縄アウェイク三振バージョンとかでね、うん、やってみたいぐらい本当になんか好きでいてもらってる曲なので、うんうん、なんか元々その2人で、じゃあアイリス・モンドは元々別に2人じゃなかったんですけど、2人でじゃあ始めましょうっていう時に初めて作った曲なんですよ。自分たちにとっても思い入れがすごいある曲だから、それがすごい沖縄で愛されるってなんかまあ縁なのかなみたいな。いや、そうそうそう、すごいですよね。だからなんかそれ別にそこまで意識してなくて、メロディーの部分だったりも、うん、そうだね、なんかたまたま刺さって、うん、いただいた、ね、だけなんですけど、はい、すごい自分たちにも思い入れがある曲を、うん、その県民の、ね、方々にもなんかすごく好きだって言ってもらってるのが、うん、またここもアイリスモードと沖縄がマッチする部分なんだなっていう、うん、いや、マッチングしてますね。そう、マッチングしてますよ、はい、本当になんかアナザースカイだよね。そうだね。あのアイリスモンドのこれ私のアナザースカイやりたいです、ね。やりたい。沖縄で本当にもうなんか沖縄行くと本当人の温かさに実感って思うしね。本当になんか生まれ育った。いや、そうですよ。だってプライベートで遊びに来た時に、シーサーを作ったシーサー屋のおじちゃんが、その次ライブで来た時に見に来てくれた。そうそう、あれは結構熱かったよね。そうそう、熱かったね。胸熱だったね。そう、えー、と思って。そんなことあるって思って。そうなんですよ。人が本当に温かい。いや、本当に。そうそうそう。うん、なのであの、まあ、そういう沖縄の、ね、人たちに愛していただいて、うん、なんか歌詞とかもね、でも、うん、アウェイクって結構前を向いて立ち上がって、うん、始めていこうみたいな、またここから歩いていこうみたいな歌詞なんですよね、うんうん、そういう部分もなんかきっと良かったのかなって思ってます、うん、確かにね、うん、沖縄の人に刺さったのかもしれないですね。刺さったのかなっていうのがあります、はい、そして、うん、なので、はい、もうね、言葉で言ってもあれだから、うん、聞いてもらおうまずはね、聞いてもらいます、はいはい、こちらのね、ラジオ番組、うん、この後 YouTube にもね、上がる予定ですので、はい、そっちでは MV も流してますのでね、はい、よかったら見てみてください、はい、それでは聞いてください。アイリスモンドでアウェイク。消した夕立に
ていただきありがとうございました、はい、アイリスモンドのウィークでした、はい、で、もう話が全然変わっちゃうんですけど、このトーク番組、はい、このラジオのね、うん、オールナイトレキオスの中のコーナーなんですけど、うん、コーナー名がね、あのゆいゆいゆいまわるっていう、ハイサイゆいゆいゆいまわるっていうコーナー名なんですけど、うん、やっぱりそのコーナー名を決めるときに、うん、沖縄にまつわることがいいなって話してて、うんうん、そうだね、そうそうそう、うん、何がいいかなって思ってたんですけど、うん、私が、うん、初めて沖縄に行ったのが高校生の時の修学旅行、そうそうそう、そうなんですよ、うん、東京都都立の高校って大体修学旅行が沖縄なんですよ、うん、沖縄か北海道なんですけど、はいはい、でなんかアンケートなんですよね、そのお入学する時に、どっちに行きたいどっちに行きたいかっていうアンケートを取ってて、おい絶対北海道書くなよって言ってた周りに、当時ね、なんかそういう SNS みたいなのが流行ってた時に、はい、なんか書いてましたね、春から何々行こうみたいなはい、はい、沖縄行きたい書いてました書いてねみたいな、そうそうそう、それで、まあ、沖縄になったんですよね、うん、結構多分大多数がみんな沖縄行きたい、やっぱり、まあ、なかなか行けないから、ね、行けないし、そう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 、うん、で、修学旅行冬だからやっぱ暖かいところに行きたい、そう2月だったから、これは北海道ちょっとやだね、そうそう、絶対やめろって思っててはい、はい、で沖縄に行ったんですけど、うん、その時に移動方法ってやっぱ修学旅行のバスなんですよ、はいはい、でバスガイドさんが、うん、沖縄って電車がないんですって話して、うん、みんなええー、みたいな、東京住んでるから、うんうん、びっくりするね、そうそうそう、で那覇市内にモノレールが走ってます、はい、上にね、そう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 、東京にもねモノレールあるんですけど、うん、あそうなんだみたいな、うん、モノレールしかないですって、うん、そのモノレールの名前がねユイレールって名前なんですよ、うん、ユイレールって名前です、うん、でこれはなんでユイレールかっていうと、うん、その歌ゆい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 まーるって歌があるみたいであるみたい、自分ちょっと聞いたことないけど、私もうそこで初めて聞いてガイドさんが言ってて、はい、だからその「ゆいまる」助け合いみたいな意味なんですけど、うん、沖縄の日本語でそれから取って「ゆいまる」っていう「ゆいでる」っていう沖縄のなんですよっていう話をして、うん、じゃあ皆さん一緒に歌いましょうとか言ってバスガイドさんと一緒にめっちゃ左右に言うんだけど「ゆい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 まる」って歌ってたんですよ、修学旅行、かわいい高校生ですよ、かわいい高校生高校生ですもうノリノリでみんな、ね、もう楽しいじゃん、そうよね、しかも分かりやすいメロディー、そうそうそう、分かりやすいし、うん、そうだからもう一生歌ってた、もう宿でも歌ってたし東京帰ってもなんか教室でみんなで歌ってるぐらい流行ったんですよバズったんだね、バズったんですよ、そうそう、うちのクラスでバズったんですよ、ゆいゆいゆいまわるが、それがその忘れられなくて、うん、もう自分沖縄といったらゆいゆいゆいなんですよそうだからゆいゆいゆいまわるにしようっていう、うん、そうそう、この企画タイトルをね、そうそうそう、企画ごめんなさい、ラジオのねタイトルをね、そうそうそう、なんですね、だから、うん、でもなんかその10月去年初めて沖縄行った時、うん、そのなんかいろんなことがありすぎて、うん、もうゆいゆいゆいまわるなんて歌った暇なくて結構だからここで初出しなんですね、確かにそう初めて聞きました、そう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 、うん、そういえばそうなんですよね、そうですね、でもゆいレールに乗ったのは、うんうん、その沖縄の修学旅行に行った時だけで、うん、あ自分もでも乗ったことない、ないよね、うん、そうプライベートで行った時はそう、ね、そうレンタカー借りたんで、そうだね、乗らなかったんですよね、ずっと車運転して、そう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 、乗ってみたいな、でもでもさ多分乗れないよね、うん、やっぱり観光客ってそうだね、那覇市内いろんなとこ行きたいじゃん、いろんなところにやっぱり観光地があるから、うん、確かにやっぱレンタカー借りないってなるとかなり ね2人で行った時めっちゃ回ったもんね、どこ行ったっけ、いや回ったよ、だってビオスなんかはすごい覚えてる、行ったねめちゃくちゃ暑くてめちゃ暑かったね、そうなんだろう、ダイビングもしたしね、ダイビングした、うん、女村の方まで行ってね、はいはいはい、なんか海が荒れてたんだっけ、荒れてて、そう青の洞窟に行けなかったんですよ ねまたリベンジしたい、ね、近場でナマコ掴んで終わった近場でナマコ掴んで終わったんですけど、うん、でもすごい人生初ダイビングだったから自分はすごい楽しかった、今度また沖縄行った時はダイビング青の洞窟リベンジしたいですよ ね、はい、えなんか私、うん、結構さそのプライベートで行った時も、うん、まあ美ら海行ったりとか、うん、そう大村村でダイビングしたりとか、うん、結構なんか沖縄っぽいことしたんですけど、うんうん、なんか何マリンスポーツ、はい、バナナボート乗ったりとか、うんうん、なんか普通になんか海辺砂浜でなんか
やる。チャラエついたことやるみたいなのしてなくて。はいはい、ああ、そうだね。バーベキューとかもしてないですか、砂浜でバーベキュー。なんかそういうなんか、うん、沖縄ならではのマリンスポーツとかのチャラついたことを次したいです、ね、したいね。なんかプール、そうだね、ホテルについてるプールは行ったけど、行ったね、本当の海で水着にはなってないよね。そうなの。あ、でもこれ、うん、あの沖縄の人から聞いたんですけど、うん、沖縄の人は水着持ってないし、うん、え、そうなの、水着で入らない。何で泳ぐの？服。あ、そうなんだ。いや、そうですよね、聞いてる方、沖縄の方は分かるかもしれないですけど、うん、らしいですよ、やっぱりなんか恥ずかしいみたいです。恥ずかしい、わざわざ。あと海に入らないのかな、そもそも。 あんまりなんか分かんないですけど、ともかく水着を着ない、水着を持ってないらしいです。で、沖縄の人たちで水着になってる人たち、うん、女の人たちは、うん、アメジョっていうんだって。何それ？アメジョっていうのがあって、アメリカ女子。あ、そうそう、旦那さんとか彼氏がアメリカ人、うん、米兵さん、はいはい、だとみんな水着になるらしい、え、それね、私テレビで見て、うん、で、なんでお姉さんたち水着なんですかってこう、うん、レポーターがインタビューした時に、はいはい、私たちアメジョだからっていう話をしてて、アメジョって何ですかってなったら、うん、そう、あの旦那さんや彼氏がアメリカ人、はい、その米兵、アメジョ言いたいな。そうだったら、そう、なんか、え、なんでアメジョだと水着なんですかって聞いたら、うん、なんか結構アメリカの方とかって、うん、なんか現地の女の人って、うん、大きい人が多い、日本人ってやっぱ小さいじゃん、うん、体型、ね、そう体型が大きい人も多いし、うん、どんな人でも水着になる、うん、だから日本人がちょっとばかし太ったところ、これで、あ、かわいいかわいいってなるらしい。そう、細い、全然細い、超かわいいみたいに言ってくれるんだって、旦那さんも、そう、彼氏も。だから、あ、いっかみたいななるらしい。ちょっとくらい、ね、そうそう、別に太ってたって、水着だっていっかみたいな。うちらの感覚だと、水着着る日のためにダイエットするもんね。そう、無理だったら着ないじゃん。そう。うちら張り切ってさ、お揃いの水着買ったもんね。買ったしね。そう。だから、なんかそういうのがないらしい。うん、そうなんだ。やっぱ褒められるって大事なんだと思って、そうそんなんだから、みんな褒めてくれたら、うちらだってホイホイ水着になるよね。なります。確かに、沖縄の方々にね、褒められたら、それはもう張り切って水着になりますね。だから、水着を全然躊躇なく着てるらしい。あの、うん、アメリカンビレッジに行ったよね。行ったね、チャタンのね。チャタンのアメリカンビレッジに行きました。そこもすごい異国感というか、うんうん、日本っていうか、東京じゃ絶対味わえない。味わえないね。だからめちゃくちゃ本当にちゃんとあの米兵さんとかもいらっしゃるし、いるもんね。そうあのガチで外国人がたくさんいるから、外国来た感じになるし、外国来た感があったね。そこ全然また関係ない話になってるけど、うんうんうん、なんか東京の内地の人と沖縄の人の発音の仕方が違くて、はいはい、うちらって、うん、あのそもそも北谷でチャタンとは読まないし、うん、で、あ、そうだね、読まない、ね、チャタンって言うんですよ、うん、東京の人って、チャタン、うん、確かにチャタンって言うんですけど、うん、ない、あ、その、うん、内縄の人たち、うん、沖縄の人たちはチャタンって言うんですよ、うん、あ、確かにチャタン、チャタン、ちょっといいね、こなれててだからうちらが東京帰ってチャタンって言ってたら、うん、あ、それチャタンだよって言ったら、うん、ちょっといい感じになれる。確かに、そうチャタンってやっぱ言っちゃうよね。そう言っちゃいたくなる、チャタンじゃない、うん、そうチャタン、チャタンなんだね。そう確かに。あ、シーサーもシーサーなの、うんうん、沖縄だとそうだからシーサーって言ってると、うん、あ、なんか東京から来た、そう、うちのだな、あ、内地だなみたいななるらしい、そう内地の人だなみたいな。でも、沖縄のね、ライブするしに来るようになってから、うん、だいぶ沖縄の人のその方言というか、うん、イントネーションが分かるよ、真似できるようになった。真似できるようになったね。なったよね。会話してるとね、うん、でも本当に何言ってるか分かんない時全然ある、まだ。確かに。方言がちょっと混じってるとね、それって、まあ、なんか文脈で分かったりはするけど、うん、ね、なんとかなんとかだよ、みたいな。そうだね。なんとかなんとか、なんか下から来るよね。そうだね。なんか東北に近くない？近い。それはね、ちょっと思った。東北の方言にちょっと近い、うん。なんか遠いと思ってたんだけど、うん、沖縄と距離、物理的にも遠いから、うんうんうん、自分が東北出身なんですけど、うんうん、なんかちょっと近いもの感じるなと思って。うん。いや、そう、うん。下から行く感じが。ね、そう。うん、東北っぽいね、はい、と思った。私も東北っぽいなって思った。だからなんかあれなのかも、シンパシー感じてるのか。東北さ、濁点が多いよ。あ、濁点ね。なんでかね。そう。そこはちょっと違うよね。沖縄の人たちとね。そうなんだね、うん、県民性ってやっぱ面白いなって思いますね。そう。はい、あの沖縄の方言で、あ、秋雨よって。
方言、これなんかあららとかびっくりみたいな意味らしいんですけど、なんか飽きさみよって言ってるんだけど言われて会話の中で、でもなんか飽きさみよって聞こえなくて、あーなーみたいな泣き声みたいな、なんだか分かんなくて、音だけ聞こえるみたいな、そう何を言ってるのか分かんなくて、なんか表情からしてなんか多分あーとかなんかあららみたいな感じなのかなって、そうなんかおっとみたいな、ウップスみたいな、ウップスみたいな、オーマイガーみたいな感じなのかなとかって思ってて、そう、後から聞いたらそういう飽きさみよって言ってて、あららびっくりって言ってる意味だったらしい。その場じゃ聞けないよね、それ何って、なんか失礼かなと思って。沖縄やっぱ外国みたいだよね、沖縄ならではの方言が、うん、でまださ、ね、全然若い人たちと話しててもさ、まだ全然方言、あるもんね、そうそう言うし、なまってるし、うんうん、そうそうあるから、なんかやっぱちむどんどんがさ、ドラマですごい流行ったよね、ちむどんどんね、ちむどんどんも最初さっぱり分かんなかったもんね、意味が、ドキドキするみたいな、ちむどんどんするってね、お客さん言ってたよね、ライブしに行った時、うんうん、言ってたちむどんどんする、ね、ちむどんどんね、全然それがドキドキだなんて全然なんか関連性がね、そうそうそう、分かんなかったよ、まあ、日本語じゃない、うん、琉球語、ね、琉球王国でしたもんね、元からね、確かに、だから本当に多分全然違う、ね、単語なんでしょうけど、うん、で面白い、結構東京にも沖縄の居酒屋ってたくさんあって、うん、沖縄料理の居酒屋、そ う, そういうところになんか好きでよく行くんです、そうそう、めちゃくちゃ好きで本当によく行くんですけど、うん、あの沖縄料理が本当に好 き, 好き、行く前から全然好きだよ、ね、そう沖縄、実際の沖縄を体験する前から2人ともめちゃくちゃ大好き、うん、そうめちゃくちゃ大好き、舌が合ってる沖縄に、そうベロがね、私も泡盛がすごい好き、はいはいはい、そうなんか、うん、だから泡盛も飲むし、あの、うん、タクにね、高齢グースっていう、うんうん、辛いやつ、そう島唐辛子を泡盛につけたやつ、うん、あれを小皿に出して飲んでました、ね、無料の泡盛とかアルコール、そう本当に好きで飲んでたね、飲んでました味が美味しくて、あと生のオリオンビールがめちゃくちゃうまい、美味しかったね、そう、自分ビール苦手なんですけど、生のオリオンビール飲んだ時にちょっとビール飲めるかもってなんか思っちゃいました、美味しかったね、美味しかった、飲みやすい、やっぱビールっぽくなくて、ね、うん、すごい飲みやすかった、水のようだったね褒めてる、いや褒めてる、飲みやすいってことだね、飲みやすい、うん、そう美味しかったです、うん、だからもうそれあれごめんなさい話戻るんですけど、うん、その沖縄の料理屋さんに行った時に、うん、やっぱ壁とかにも貼ってあるんですよ、うん、ナンクルナイサーとか、うん、貼ってあるね、そう、うん、なんか沖縄方言が、うん、そうでもなんかそれがどういう意味だとかを書いてないから、うん、あのトイレとかにも日めくりカレンダーがなんか沖縄のなんか方言日めくりカレンダーみたいな、うんうん、私なんだっけ、なんかチュラッカーギー、あ、それ美人か、あ、はいはい、なんかさ、うん、なんかよく書いてあるんだよね、あの方言で、うん、ね、待ってね、イチャリバチョーデ、あー、イチャリバチョーデ、イチャリバチョーデめっちゃ書いてあるの、はいはい、ね、そうそうそう、うん、沖縄の居酒屋、うん、そこれどういう意味なんだろうと思ってて、うん、そしたらなんか沖縄の方言で一度会ったら、うん、兄弟、うん、一度会ったら兄弟っていう意味、うん、そうすごいね、なんかその単語が、そう一度会ったらすぐ友達みたいな意味らしくて、四文字熟語的な感じなのかな、なんかわかんないけど、いやね、でもさ、あの、うん、東京でもよく使う言葉で一期一会みたいな、うん、あ、うん、あ、はいはい、そう確かに、そこから来てんのかな、うん、いやわかんないけど、一期一会のがもちろん後だと思うけどね、わかんない、どっちが先だかわかんないけど、うん、なんか近いよね、それに一期一会よりももっとラフだよね、チェレバチョーで、一期一会ってなんか人生一度きりの出会いを大事にしましょうみたいな意味だけど、うん、出会いを大事にしようって意味だけど、うん、一回出会ったらもう兄弟っていうものが違う、繋がっちゃう、すぐすぎるんだよね、確かにド直球じゃん一期一会ももっとストレートで近いものなんかを感じるよね、そうイチャレバチョーで、なんかすごいいい単語だよね、イベント、沖縄 の, そのバンドとかが出るイベント名とかにも使われてるの見たことある、なぁ、イチャリブチョーデー、イチャリブチョーデーのデイがデイになってるっていうイベントを見たことがある、ね、そう、いい言葉ですね、はい、あとさ、自分さ、方言じゃないんだけど、うん、なんだっけな、豆腐なんだっけ、豆腐なんだっけ、沖縄の豆腐、ジーマミ豆腐、ジーマミ豆腐、あのね、めちゃくちゃハマって、うん、
前回、うん、7月ピーナッツのね豆腐だよね。そう、7月に沖縄のツアーで行った時に3種類のジーマミ豆腐を自分用に買って帰ったの。怖い怖い、誰にもお土産買わずに自分だけのジーマミ豆腐をね。結構忙しかったね、飛行機までの時間がすごく短くて。で、種類がさめちゃくちゃあったじゃん。でも冷蔵なのよ結構、うんうん、だ最終日にしか買えないんだよね。そうなの、だからもう常温でしか、常温で食べれるやつしか買わなかったんだけど、うん、本当はもう冷蔵のやつも買い占めたかったぐらい、あのね、結構東京でもジーマミ豆腐見かけると、はいはい、あの後めっちゃ買ってるんだ。あ、でもさ、やっぱりさ、あの、うん、沖縄で食べたジーマミ豆腐が超美味しいよね。うまかったよ。思う。あの、うまかったよね、あそこ。何回もおかわりした店あるよ。何回もおかわりしたね。何回もおかわりしました。そうね、またみたいな。そう。計4回ぐらい。4回ぐらい。多分、チャタンのさ、なんか。そうだね。ね、うん、チャタンの沖縄料理のお店で。うん、4回ぐらいおかわりしましたね。ハマったね、ジーマミ豆腐。ちょっともう食べちゃう。え、でもごめん、申し訳ないんだけど、うん、私、さ、う、や、ん、がいないところで冷蔵のジーマミ豆腐買ってた。あのね、あの保冷剤つけた。ちなみにね、それ見てた。うわ、なんかでけえの買ってると思って。なんかでかかったのよ、それが。でかかった。でけえの買ってんなと思って。でかい冷蔵って、うまそうだったの。やっぱ冷蔵の方がそそるんだよね。わかるよ。生感じゃないけど。買って食べた。それで結構心揺さぶられた。あ、買えるんだってなったよね。そうそうそう、これ以上につけられたら買えるんだね。その飛行機までの時間は全然平気だった。そうだね、5時間とかは平気、うん、これ以上つけたら。でもさ、成田空港からさ帰ることを考えちゃってさ。そうだよ ね、 そうだよね。そう、でもその時点でもうさ3個のジーマミ豆腐を手にしてたから。そうだね。いや、4個目のジーマミ豆腐ね。4個目はさすがに狂ってんなと思って。狂ってるね。そう、でもちょっと次行ったら買おう。うん、食べた、うんうんうん、冷蔵のやつめっちゃうまかったです。いいなぁ。量が多かったから2日間で、うん、やっぱり1日で食べると、ね、あとあれカロリー意外にすごいんだよね、やっぱピーナッツとか。そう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 、なんだ、気にせず食べてたわ。そうだよ、ね、豆腐だからね。豆腐って単語がヘルシーだもんね。そうだよ、もうダイエットと思って食べてた。ダイエットと思ってね。食べる。そうなんだね。そうなんです。だからじゃあもう食べ比べして、うん、どれがどのおるやつが美味しかったとか覚えてたりするんですか、そのジーマミ豆腐を作ってる会社みたいな。あのね、覚えてる。やっぱりそのスタンダードの、うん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 、なんだっけ、あのなんとかの月、ちょっと出てこない。でも一番スタンダードのやつ、はいはい、お土産屋さんに絶対売ってる、うん、なんかね、ルナの、そう、なんかルっていう感じが入ってたと思うんだけど、うん、なんかそう、一番スタンダードのやつがルってあれか、琉球王国の。あ、そうだったの、はい、王辺に。そう、うん、それが一番やっぱりうまかった。なんかどこにでも、東京でもぶっちゃけ買えるんだけど、でもそのぐらいなんか美味しいんだなって思った、うんうんうん、一番そのもっちり加減と、なんか、そう、味もね。そう、スーパー、たまにさ、成城石井みたいなちょっといいスーパー行くと、はいはい、いいスーパーね、ジーマミ豆腐が何種類か置いてあって、うん、もっちり度、なんかそのソースの甘み度が全部書いてあるの。そう、それで自分はもっちりの方が好きだから、うん、もっちり度高めのやつを買うんだけど、うん、美味しかったよ。美味しかった、それも。いや、沖縄すごいよね、でもすごいジーマミ豆腐売ってるもんね、うん、たくさんね。そう、もっちり度高めのジーマミ豆腐を知っている沖縄の方がいたら、ちょっとお便りをください。そうだね、そうルがついてるやつ。あ、そうだね、ルがついてるやつはマジでおすすめします。あの、分かったら、はい、分かったらください、連絡を、はい、連絡こちらまで、こちらまで連絡ください、はい、でも自分ジーマミ豆腐は、うん、あの前回、うん、あのライブで行った時に買った、うん、あのジーマミ豆腐屋さん、あのね、うん、沖縄の那覇のなんか市場、うん、あー、マキシー、マキシー、はいはいはい、公設市場、うんうん、で買ったジーマミ豆腐。あ、なんかさ、試食を食べさせてもらって、ね、てくれて、うん、あれも美味しかったな。もう名前忘れちゃった。もうダメだね、ダメです。もうすぐダメだね。確かにジーマミリスト作ってくれ、作ろう、スプレッドシートで、スプレッドシートで、ね、作ろうか、はいはい。いや、ほんとに美味しくて、あれ美味しかったね。あのね、しつこくない甘さだったの。しかも出来たてみたいな。そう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 、そうね、あれはすごく美味しかった。美味しかった。しかも作ってる人が、生産者が売ってたよ。そう生産者はもう目の前にいるの。そう、それは嬉しいよ、ね、生産者の顔が見えるのが嬉しいよね。そう、作ってるんですって、うん、言ってたね。で、しかもちゃんと始めた人のご子息だったよね、うん、あ、そうだね、そう歴史みたいなのが書かれてて、そのお店にね、うん、いや、美味しかったな。美味しかったですね。沖縄といえばの食べ物が多すぎてさ、いや、当てもや美味しかったです。当てもや美味しかったね。
とても美味しかったです、うん、アイスクリームのような果物って言われてるやつなんですけど、うんうんうん、あれも沖縄にしかないよね。ないないない、うん、なんか洋梨っぽい感じだったよね、うんうんうん、美味しかった、ね、美味しかった。なんかあてもやついでにスターフルーツとか、ね、うん、そうそう、いろいろ、ね、おばちゃんがね食べさせて切ってくれて、そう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 、やっぱみんな優しいよね、その市場の人とかも、うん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 、いや本当に優しかった。今食べさせてくれるの、そうだね持って帰るのが大変だから、やっぱり果物ってさ、うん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 、そうだね、めっちゃスターフルーツさ、でも持ち帰ったよね、うんうん、あ私スターフルーツじゃなくて あれだファッションフルーツ持ち帰りました。持ち帰った、自分もファッションフルーツ持ち帰った。家で、ね、くり抜いて食べてました、うん、美味しかったね、食べやすくてよかったね、うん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 、はい、じゃあそろそろ曲を聴いてみないですか。はい、いただきます。アイリス・モンドの、アウェイクみたいなずっと、メロディーの曲もあれば、うんうんうん、今から聴いてもらう曲、ポエトリーリーディング、うんうん、だったりラップだったり、はい、そういうのを含めた、楽曲も多くて、はい、今から聴いてもらう曲は自分がねその別れについて書いた、はい、曲なんですよ。ちょっとシリアスな感じになっちゃうんですけど、うん、結構若い子たちに人気の曲ですね。まあ、こう自分がすごい好きなフレーズがあって、うん、愛が目に見えたらよかったっていう歌詞があるんですけど、うんうん、はい、いいところです。いや、そうなんです、はい、だったら愛が目に見えたら、うん、溢れないように枯れないようにいつだって調節できたじゃないかっていう歌詞なんですけど、うん、はい、いや、あのね、本当にね、これは見えたいよそこそこなんだそうですね、なんか、うん、まあ生けとし生けるもの全てに別れというものがね、つきもので、はい、私たちだって沖縄から帰るとき死ぬほど悲しいよ那覇空港で好きってなって、そう、行きたくない、東京から帰りたくない、帰りたくないそうですね、はい、私たちが那覇空港から東京に帰る前の心理です、心境です平気思って聞いてもらったら結構面白いかもしれない、はいはい、確かに本当になんかちょっと涙出ちゃうくらい本当に恋しいので沖縄が本当になんかそんな感じで聴いていただけたら嬉しいです。はい、はい、それでは聴いてください。アイリス・モンドで Day One。君との生活を夢で見て朝起きて現実に戻されて、さてこれはあくびで出た生理現象の涙か、はたまた心が揺れてグラスからこぼれた感情か、いやいいんだそんなことは、ひとまず最悪の気分だ、なのに証拠りもなくまた一日が始まる。生活はライクはジグソーパズル、一つはめ込んだらすぐ次をはめて、これがどんな形で完成するかなんかもわからない、まあ人生なんてこんなものなのかな、ただ言えるのはずっと同じ色のピースをはめてるってこと、これが人生という絵画の一部だったらいいんだ、僕が何者でもない証にならなきゃいいんだ。最低な夜に最低な歌を、僕は僕を慰めるために口ずさむよ、そういえば終わる時はいつかくらんだ、最低な僕に最低な歌を、幸せも悲しみも姿に終わりがあるって当たり前のことも、君のせいで忘れてたんだよ。だってお互いに二人といない存在だったから、友達とも家族とも違う君というカテゴリー、好きとも愛してるのとも違う、この世にある言葉じゃ足りない、まるで僕の体の一部分、心臓、エンジン、半導体、なくてはならないパーツだから、簡単に終われるわけがないんだ、わかるかな、空っぽになってしまったんだよ君以外、僕の中に何も入っていなかったんだよ、僕という空容器だけが残っていて、いっそ粉々にされて誰かのためにリサイクルされたらよかった、愛が目に見えたらよかった、溢れないように、調節できたじゃないか、最低な夜に最低な歌を、僕が僕でいれるために口ずさむよ、こんな歌本当は歌いたくなかったんだよ、最低な僕に最低な歌を、言葉は
ってもらいました。はい、イースモンドのデイワンでした、はい。ありがとうございます。ありがとうございます。いや沖縄から離れるとき、寂しいよね。本当寂しいよ。寂しいマジでデイワンみたいな本当ね、うん、みんなねちょっと下向いてるしね。飛行機乗るまでの復興でね。はい、どんよりしてる。そうそう、あの、うん、成田とか羽田とかではさ、うん、みんなめっちゃウキウキしてさ、空港のさ、今から行くし、なんか空港の売店とかでお酒とか買っちゃったりとかしてさ、浮かれてんのに、ね、やっぱ那覇空港から帰るときみんな何も買わない、お酒とか買ってないもん、みんな悲しすぎて。そうそうそう。そうまあだから、うん、ね、からその時にまあ、うん、乗って飛行機乗って、うん、まあ上がるときにさ、うん、海とか見えるわけよ。なんかちっちゃいなって思うんだよね、沖縄はね、やっぱりね、離れてみると、うん、で本当に海に囲まれてるし、うん、海がさ、やっぱさ、うん、なんだろう、めちゃくちゃ綺麗で、なんかやっぱり成田とか羽田から行くと東京の海も見れるんだけど、うん、あの海辺の方にあるからね、はいはい、色が全然違うんだよね、うん、なんであんな緑なんだろうね、エメラルドグリーンというか。それもまた寂しくなっちゃうね。いや、そうなんだよ。なんか自分たち、うん、海って言ったらさ、うん、ちょっとなんか怖いイメージがあって、あるね、深くて青くて、うん、なんか、なんだろう、濃い、だってさ、東京見えない、そこが見えなくて、うん、その時真っ暗、お先真っ暗みたいな、そうそうそう、イメージがあるんだよ、やっぱ冷たいし、結構怖い、そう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 、うん、先が見えないんだよね、あの東京の海って、うん、さ、沖縄の海やばいよね、めちゃくちゃ下まで見えるじゃん、見えるね、そう、し、うん、なんか本当に水の透明度がすごいから、なんか濃いって感覚あんまなくて、本当に綺麗だなっていう、うん、はいはい、そうそうそう、だから、なんか、色が全然同じ海なのに全然色が違うっていうのね、すごいし、俺はでも東京とかなんかなんだろう、うん、内地の人からがその沖縄来た時一番最初にびっくりすると、やっぱ飛行機から見える海の色、うん、そうだね、やっぱそれが着く前からもう感動してんのよ、うん、もうめっちゃ、みたいな、こう海みたいな写真撮りまくるよ、ね、そう、写真バシャバシャバシャみたいな撮りまくって、うん、その飛行機の羽と海でさ、ね、こうなんか沖縄来ましたみたいなストーリーね、うん、上げがち、上げがち、絶対上げるからみたいな、上げがち、はい、いやあれは本当に沖縄の着く前からね、うん、感動してる部分ですよね、うん、はい、すごい、今回がね初回だったんですけど、はい、今後ね、質問コーナーとかもね、うん、設けていきたいなって思ってて、はい、視聴者の方からね、うん、質問をどしどしいただきたくて、はい、アイリスモンドね公式ツイッターへ、はいはい、DM でも構いませんし、はい、リプライでも構いません、はい、何でも構いません、メールアドレスでも、メールアドレスでも構いません、はい、何でも構いませんのでいただけたら嬉しいです、はい、SNS 一通りやっておりますので、 Twitter、Instagram、Facebook ですね、うん、どこからでも大丈夫です、はい、コメントでも、この後の内部の中で流れた後に YouTube も流すんですけど、はい、そこのコメントとかでももちろん大丈夫なので、うんうん、はい、よかったら質問もお待ちしております。お待ちしております。お待ちしております。はい。そして、アイリスモンドバンドやってますので、ライブをさせていただいております。はい。はい、次回ライブ。沖縄のライブが決まってたらね、よかったんですけどね。ただ、沖縄に関係してるライブもね、何本かやってますよね。オールナイトレキオスがやってるレキオスナイトっていうライブイベントも、はい、定期的に開催してますので、はい、こちらもね、日程が決まり次第すぐ出しますので、はい、チェックお願いします。お願いします。こちらは配信ついてますので、はい、沖縄の人も見れます。はい、です。はい、そんな感じですかね、うん、月に1回やってる企画も、はい、アリスモンドがやってる企画、快進撃バッテリーというね、はい、月1の企画も開催中ですので、よかったら、はい、SNS チェックしてください、はいはい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは、はい、アイリスモンドの、はい、ハイサイユイユイユイマールでした。ありがとうございました。
ミニスト LGBT、 いろんな正義があるけどさ、誰かが涙を流してもいいという理由にはならないからね。